何の今日はどうも最後までご覧いただきましてありがとうございました。ありがとうございました。全100名でした。でした。そんな中何かつけている子たちがいて、あ、これがこのラバーバンドがもうすぐ発売されるんで楽しみにしていてね。8月4日のライブで初めて先行発売。あ、あとはもしこれを見て、やっぱ8月4日に会えるといいね、これ見てる。そうだね、4日に会いたいな。ね、なんでお待ちしています、うん、どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。喋れなかった、擬音しか喋れなかった、喋れなかった、喋れなかった。何度やってもね、慣れぬものですね。曲のタイトルも噛むしね。曲のタイトルが全然パニクっています。緊張しちゃったね。驚きの噛み殺しの演技ってもう怖すぎる。ダメだな、役者ダメ役者だね。いやもう噛み殺しね、なんかね途中で噛み殺しってタイトルもいいなとか思ってた時がある。あ、だから混ざっちゃった。もう噛み殺しはしてないなって思って。そうだね、そうやね、してない。噛み殺しの話ではないなって思って、噛みがかって戦う話だなって、噛みがかってとなって今来たね。これ今噛み殺しが降りてきた。いや違う、あの2月ぐらいに思ってた、思ってたやつが今蘇り、消失するの。それすごいね。そんななんか人に向けて喋ってるとあるよね。たまにあるよね、うんうん、思ってることと違うことポッて話す。パドメは初めて動画に映ってる。あ、そう、しかして初めてフールズメイトチャンネルでした。なんかわけわかんなくなりました。そうですか、すいませんでした。そうでしたか、はい。焼肉は行くんですよね。焼肉ね、何それ、うわ、さっき視聴者の全員が承認ですよ。現地は取りましたよ、ね、さっきどこだって言ったっけ、店の名前。店の名前までは言ってた。何が聞こえてる、その前には何が聞こえてるんだ。でも焼肉とは言ったもん。焼肉は言った。一暴れしてしまった。焼肉食べ行きますか。やったそうっす ね。あれ、まだ回ってるんじゃないですか、これ。もしかして、ええ嘘、お恥ずかしいところを見られてしまいましたな。お恥ずかしい、お恥ずかしい。やだ。というわけで、どうも最後までご視聴ありがとうございました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。